縫い物のやり方がよくわかる教具を作ってみました。まず縫い針は B5 のコピー紙で作ります。端っこに糊をつけて楊枝でくるくると細く巻いていきます。最後の端を留めたら細い方を斜めに切ります。これにアルミホイルを巻きつけます。先を細くしていらない部分をちぎります。アルミホイルが取れないように全体をセロテープで巻いていきます。糸を通す部分を作りましょう。平たく折ったらそこをぐるっと折り曲げて輪にします。折り曲げた部分をセロテープでしっかりと留めます。これで針の出来上がりです。次は布です。よく見えるようにチャコペンシルの代わりにポスカなどで印を入れましょう。2枚重ねにして待ち針を打ちます。そこに3から4センチずつぐらい印を入れていきます。糸や針の太さを考えてカッターで切り込みを入れます。針が通るかどうか確かめておきましょう。これを使うと細かい縫い物の作業も説明がしやすくなります。